こいつの勢力が強すぎて、今イラクの状況がもうほぼこの全面クローズで、これどうするかだよね明日で、これを実はこいつなんですよ問題は。これがすごい勢力が強くて、これをこの気象衛星レーダーで見てるこいつの様子が非常によくわかる。これ近づくってことでうねりがこう届いてくる。もうイラク全面ほとんどこれクローズ、こういうとことかすごいの。こっからここまでがもう全面クローズ。火曜日ではもうスーパークローズ。火曜日ほぼスーパークローズ。さあ明日を今日はとりあえず僕の実家の方に帰ってお墓参りしてたんで、今日はいいとして、問題は明日どこでサーフィンするかでしたね。足はほってついてますので。ありがとうございます。バーベキューですね。今この子なるの。バーベキューの人がこのためじゃないの。違う。こっち。いやー、さて今から9時カンカンだから11時までは入れると思う。お風呂がいい。早いな。
回り出したいけど、このままこれ分からんけど、何回も動かしたいけど、だからお疲れ様です。ちょっと潮が満ちてきて、雨になってきちゃいました。ということで、今日の波乗りはこれで終了です。今日の休みは2時間ぐらい入っとった？ 2時間ぐらいだな。2時間ぐらい入ってました。でも9時ぐらいになったら海水浴場のお客さんがたくさん、バーベキューの人とかもたくさん来て、ちょっと満員になっちゃったんで上がりました。今結構海水浴場のお客さんでいっぱいです。お客さんでいっぱいです。500円でした。駐車場料金は1500円です。カミカミだぜ。レッツゴー。レッツゴー。今からあるところに向かいます。そこでご飯食べるでしょ。ということで今から向かいます。